Mayu is animdem isas Hiroshima men.アイルランド語を勉強することで、こっちでの看板の文字の意味や土地の名前の意味に気づくようになって、生活がより楽しくなりました。Dear Eve, Maki is Anindam, is Shaplaham. Konnichiwa. 毎回この授業を楽しんでアイルランド語を学んでいます。Legoy, ismish hajiman, is shapanat na, kami imahoni iyim na, kami ekstadia nagvega, ismayom takosa. こんにちは、アイルランドのリムリック大学でアイルランドの音楽とダンスのコースで勉強している高橋はじめです。でアイルランド語も勉強していて、アイルランド1年生と2年生の時にアイルランド語を勉強します。でアイルランド語は高1から始めたんですけど、ちゃんと初級からのコースもあるので、ちゃんとついていくことができて楽しめました。で同じ授業で言語だけを学ぶのではなくて、土地の名前の由来やアイルランド神話なども一緒に勉強してとても興味深かったです。